え、降りれるのかな。あ、来た。へえ、なんこれ初めて知った何これマジかよ。さ、どっから撃ってるでしょうかこれ、おー、来た。おー、ちょっと待って、もうちょもうちょもうちょ、おー、おらおらおら、シャーン。今回バトルフィールド2042というわけで、ソロ&協力プレイでエクソダスコンクエストアリカハーバーに行きましょうという話なんですけども、先日の動画のコメント欄にね、アリカハーバーの無人ヘリで無双してほしいです、橋の反対側の立ち入り禁止エリアギリギリの場所に置いてあります、無人ヘリがまた置いてあるんじゃないかっていうね、そういう話。ちょっとこれ確かめに行こう。ん？あれ？これはどこだ？え、どこなんだろう？ちょっと待ってね。コメント欄見ると、橋の反対側の立ち入り禁止エリアギリギリ。橋っていうのは多分これだよな。で、ちなみにマップを見ても特にないんだよね。左下にはなんかあの固定砲台のマークあるんだけど、おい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 、ちょ、AI 強いて。ちょ、AI のヘリパワーアップしてんだよな、ほんと。いや、あれ AI なんよ、あれ。うまいて。普通に狙ってくるって。ちょっと待って、橋の禁止エリア、ギリギリどこだ？これはまあ固定砲台なんで。は？え、何これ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 、え、何これ、ダッシュを始めろ。は？敵にほとんど抑えられたぞ。え、何これ、目標を確保した。え、レーダー誘導ミサイル。何これ、ちょっと待って、何これ何これ、え、こんなのあんの、初めて知った。え、えぐくねこれちょっと待って、何このちっちゃいラジコンヘリ、えぐー。フレアもあんじゃんこれ。え、何これ、ズームできる。やばー、これフレアついてる。何これ、何これ、ちょっと待ってよ。おい、待って待って待って、待って、でもなんか操作が独特すぎて。あ、これで下がるか。はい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 。何これ、ちょっと待って、降りたら、え、降りれんのかな。あ、来た。なんこれ初めて知った何これマジかよ。え、こんなのあったのか、全然わからないった。だからコンセプトアートで見たことあったんだけど、え、これいつからあったこれ。あ、マジで無人ヘリだ、無人ドローンだこれ乗れるんかな。え、ちょ待って、これは楽しそう。待って、これマルチで使いたいね。ちょ、これマルチで使ってみよう、後で。はいはいはい。あ、体力も自動回復してるね。で、操作方法がね、ヘリっぽくなくて、どっちかって言ったらキャスパーのドローンに近いというか、まんまだね。キャスパーのドローンと同じような感じで、上昇加工、あとはね、振り向き。だからこれ簡単だね、結構。あ、これ、どれぐらいいるかなんだろうな。ここです。ミサイル要請。外したむずこれラグ計算むずいな。あ、待って。これどんなもんなんだろう。おー、まあまあ強いぞ結構強いぞこれ危なこれ受け、あ、クソ壊れたちょっと待って、これ難しい、難しいんだけど超楽しいこれ。あ、これ時間クーリングなんかな。ちょっと待って、これめちゃくちゃ面白い。これちょっと流行る前に早く使いたいな。ちょっと待って、マルチ行ってみよう、マルチ行ってみよう。これコメントいただいたので、ね、せんべほさん、せんべほさん、ありがとうございます。これね、ちょ、マジ楽しい。これせんべほさんに教えてもらわなかったら、マジわからなかったな。よし、ちょっとマルチ行ってみよう。よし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 。オッケーオッケーオッケーよし、行こう行こう行こう。これどんだけ、おこれでも食らいなさい。オービタルストライク。あれ、待て待て、オッケー、まずワンダウン。お、そんなもん当たるんですかって。おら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 、よいしょ。あの軍勢にオービタルストライク。いや、むずこれ。ちょっと待って、ジープは、お、あ、通るね。いや、普通に軽機関銃だこれこれビークル削れるの強いな。おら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 、あー、もうちょい、ちょっと待って、クーリング。いや、待って、まずいこれ、体力マジ少ないんで、ちょっと慎重に行こう、慎重に行こうただ自分の命はね、乗ってないんで、いくらやられてもいいんだけど、危ない。そうそう、むず
どうもダウンという素晴らしいな。あ、ハックプレイヤー、あ、ハックされたら完全に機能停止してる何も置けない、これまずいぞ。いやーマジかー、これハック天敵だな。待て待て待てお、ズーム倍率えぐないこれやっぱこれすげえ、何倍これ、8倍かめちゃくちゃ倍率高いね。あ、ちゃんと届いてるわ、ちゃんと届いてるということは、あーちょっと待って、あっ8倍。これさマジでこれマジニヤニヤすんだけどこれ自分の命全く関係ないところがすごいニヤニヤポイントさあこれちょっとなるべく、あこれおーらおら、ちょっと待って、いや見えんか、待ってこれ止まったらまずいんで、止まったらまずいから動き続ける、移動し続けて、おあんちゃん、あんちゃんやってる、はいオッケーオッケーオッケー、ちょっとおーおーらおらオッケー、うわくそちょっと待ってこれ超悔しいんだが、マップ、あそっちらへんかな、レーザーユードミサイル、いやーこれ無理かこれ倍率高すぎて何が何だか分からんな、もうちょいもうちょいもうちょいのはず、むずっ、よしよしよし、オッケーオッケーオッケー、さどっから撃ってるでしょうかこれおお来たおおちょっと待って、もうちょいもうちょいもうちょい、おおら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 、何がセルセルじゃお前、いやミサイル来るなこれこれちょっとこれどっか撃たれ飛んでない、これなこれそもそも何ってなってるやろな、ちょっと待って、めちゃくちゃ繊細めちゃくちゃ繊細、ちょ一旦回復しよう、ん、なんこれ、わあ本体がなんということの、フフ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 、これさラジコンヘリの存在まだまだ多分知られてないから、これ今がチャンスだね多分ね、多分あこれラジコンヘリかもしんないってなったらね、すぐ上に向かれちゃうから、オッケーオッケー、あわめちゃくちゃジャンプして、オーラフラクソいやこれちょっともうちょっと感度調整したいよね、感度調整したいけど、よいしょ、オッケー、これちょっと多すぎるな、この軍勢相手にしてたら多分一瞬で持ってかれちゃうから、一旦距離取って、オッケー、味方自分大丈夫か、自分の体もね守んないといけないから、よし、あー見やすすぎる、よし、オッケー、こうマジ倍率えぐいぞ、いやよしよしよし、ちょ待て、こうマジ一瞬で持ってかれちゃうから、車線だけはね、ほんと注意しよう。お、今度のか。おえぇ、嘘でしょ戦闘機に引かれちゃったんだけど。お、そっちか。おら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 。よいしょ、オッケー。オッケーオッケー。だいぶ慣れてきた。機体が何よりも繊細すぎてね、ぶつかったらダメだし、銃撃受けたらダメだし、これかなり慎重にいかないといけない。お ?Yo, what's up?返上、ハロどうもどうもあ、やばいかもしれない、あーそっちかよ、よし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 、オーケーオーケーオーケー、ラジコンは俺のもんじゃい、オーケー怖え、危ねえ、ちょ絶対この人ほらラジコンライバルじゃん、うわやばいやばい命狙われてるって、これ多分このミサイル当たんないだろうな、さすがに地上のビークルに対してって感じか、シャキシャキ、オラオラオラ、削りたい、おーおっ、だいえな、え、なんこれ、あちょっと待って、ちょっとちょっとどいてこれちょっと完全にはめられてる、よしよしよし、やめとけよ、やめとけやめとけ、おいこっち来んなって何この何このジープは、ほんとこれ触れないんじゃないこれパソコン、あほら、ちょこれはこれちょっとヘリ復活しても触れないからダメです、いったさあこんなこともあろうかと B
ビーコンあるんですよね。よしよし。おっと待て。はい。ただね、これは何回かやって分かったんだけど、まだリスポーンできない状態なのにもかかわらず、こういう風にパソコンに触れちゃうバグがあるんだよね。で、こうやってると、なんかたまに湧かないんだよね、ラジコン自体が。カモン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 。あ、来た！よし！さあ、これも開けらず。よしよしよし。で、あの画面になったら、スペースキー。オッケーオッケー。じゃあな。さあ、ラジコンタイム。おっと。戦闘範囲が出らずに。いやー、でもちょっと10キルぐらい行きたいよね。10キルストリークぐらいちょっと目指していきたい。避難したらすぐ終わっちゃうし、ハックされたら止まっちゃうんだけど、暗殺する感じで。わあ嘘やろおい MM 撃ってきたおい、ちょっと待って、味方あの味方ちょっと絶対さっきの人じゃん、ほらいないんだけど。あー、どっか行ったおい、ざけんな、マジで。あ、ほら、またバグった。おい。でかっ。でかヘリ来た。おらおらおら。抜いてるがいい。おら、おでかすぎる。ちょっと。ガチ抜けた。オッケーオッケーオッケー。これ大丈夫っしょ。はい。よし、パッと。オッケー。はい。バイバイ。よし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 。そこいんな。逃がすか。ミニガン。早っ。泳ぐの早っ。よし、オッケー。おっ。待て待て待て。ハック来た。もうハック来ようがなんだろうが、ヘリがね、止まることはありません。よしよし。ただ、このヘリがマジで強く感じる。オッケー、削るぜ。下ろしてミニガンで削っていく。 OK、 この角度はめちゃくちゃ入るダメージ。みんなもう敵からパクったヘリで、よし、 OK、 敵を倒す。もうラジコンヘリの次にニヤニヤしますよね、これはね。ハック来た。さあ、ハックが来ても安心。おっと、コンドルがいるけども、ちょっと上に上がったらまずいから、いないふりしながら、オッケー、裏側来て、よいしょい、くれかな、いる、何やってんの、よいしょい。さて、こっちらへん片付いたかな、いないもんね。いや、さあ、ここです。大丈夫か味方。おっと、なんだこれ、ワイルドキャットかな。よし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 。あー、だいぶ見てきてるな。だいたいこういう時の、対空戦車はね、この前の持ち主。だいたい持ち主はね、めちゃくちゃ全力で落としにかかってくるんで。OK。まあ、頑張って落とされないようにしたいんだけど。いるね。クリア。だ、めちゃくちゃ、おー、なんか湧いてきた。よいしょ、あっ、危なすぎ。またステルスヘリ。もうね、エクソダスコンクエスト、キャスピアンボーダーとかだと、マジ3機出せるからな。ステルスヘリ3機はやばいって。さあ、これまずいか。フレアがないんで、コード落として。こちら、うわー、マジか。くそ、いや、無理、角度。おい、さっきはよくも、おー、オッケーオッケー、よしよし、分かったな。おー、ナイス、ジジー。いやー、まさかのラジコンヘリっていうね。思いもしなかった、なんか新しい要素が、まあ、前からあったのかな、多分シーズン1以降追加されてると思うんだけど、ただもうちょっと慣れが必要だな、あれは。まあ言うてもね、でもヘリほどじゃないから、難易度的にはね、なんかキャスパーのドローンみたいな感じで飛ばせるんで、いやー、ちょっとあれ可能性感じるな。ちょっといろいろ試したいことがあるんで、ちょっとね、あれは練習しましょう。